焚き火おじさんの逆襲。ソロキャンパーにとって暗黒の時代は終わった。動画配信によりひっそりと楽しむ時代から仲間たちの活動報告からお父さん間に合ってないよ。こんにちは、NB ボックス始まるよ。焚き火おじさんの逆襲。ソロキャンパーにとって暗黒の時代は終わった。動画配信によりひっそりと楽しむ時代から仲間たちに活動報告できるように。NB 率いる自由の戦士の一団は貧弱な装備でも真冬の野に秘密基地を設置。ごめん。